夫だよ。明かりは消さないから、静かな時間はちょっと怖くなるよね。この街ではずいぶん前からうまく笑えない少女が増えているらしい。君も僕もそうかもね。ネットの海には安心する答えがなくて、溺れるだけ窒息してしまいそう。いっそ鏡の向こうの世界に行って、みんなで踊りましょう。空には白い三日月が、誰も置いてきゃしないから。ひび割れた鏡に映った君の青い涙も、地平線の向こう側でいつか笑顔に変わるから。失敗しないでよ、嘘も方便さ。